年長の子たちは何か含みのある表情をしてたが、あのくらいの子供は思ったより鋭いし、考えているんだよな。普段ののどかからはなかなか想像できないよな。ただ、スノノドカはとても優しい女の子だ。一人でも多く仮面をかぶらないでも話せるようになれば。フーマさん。フーマさん？そのためにも、まずは部隊の信頼できる仲間に孤児院の子供たちを紹介して、そこからノドカに対する距離を縮めていけば。あれ？寝ちゃってるんでしょうか？だったら。えい！うわっ！なんだ？ございます。気持ちよくっても寝ちゃダメですよ。ほら見てください、私はもうこんなに魚を釣りましたよ。フーマさんはまだ一匹も釣っていないんですから、頑張らないと。あれ？いつの間にそんなに釣ったんだ？さっきまで全然釣れてなかったはずなのに。私が釣っているのに気づかないくらい熟睡してたんですか？これじゃあみんなに顔向けできないですよ。そうか。頑張ったのどかにはご褒美をあげないとな。わあ、何するんですか、フーマさん。俺は考え事をしていただけで寝てなかったからな。やられた分をやり返さないと。わあ、爪だ。
もう全然ご褒美じゃないですよ。えい、私だってやられっぱなしじゃないですからね。のやるな。でもこれでどうだ。のどか、こうなったら足を解禁してやる。うん、そんなめちゃくちゃに水を跳ね飛ばしたら、もう服びしょびしょになっちゃいます。のどかだって俺に負けないくらいびちょびちょだぞ。そして隙ありだ。そう来るだろうと思ってました。それそれ。冷たいですね、風魔さん。目はもう覚めましたか。だから寝てなかったっての。そんなこと言うのどかにはこうだ。やりましたね。本当ののどかを見せられる相手が増えるといいな。ああ、お姉ちゃんとお兄ちゃん何してるの？魚はちゃんと釣ったから大丈夫だぞ。ほら、そろそろ夕ご飯の準備しないとな。うん？どうして二人とも水浴びしてたのにお顔が赤いの？運動したからかな。そうですよね、風魔さん。私はみんなのお姉さんなのに、失態です。